ソニア、俺はお前を失いたくない。俺の言うことを聞いてくれ。お兄ちゃんの言うことなんか信じられないわ。ボーデル様はお兄ちゃんよりずっと優しいのよ。もう昔には戻れないのか、ソニアよ。かの者の傷を癒したまえ。
また強くなったぞ。帝国の部を大陸に示さねばならん。